皆さんこんにちは、青熊里奈です。今日はピラティスを通してこのお尻ヒップアップを一緒にやっていきたいと思います。5つのピラティスがあるんですが、今日のエクササイズはすべてこのテーブルトップの姿勢で完結します。四つん這いの姿勢ですね。四つん這いの姿勢で完結します。なのでお家とか、空いた場所、空いた時間でパパッと一緒にやってみてください。今日は5つのピラティスを45秒ずつ、間に15秒のレストを入れてやっていきたいと思います。それでは最初はこのように四つん這いの姿勢になったら、まずは足を後ろに蹴るのと膝を中に戻す動きから始めていきます。はい、ではまず片足を後ろに膝伸ばしてあげたら、そのまま持ってくる、アウト、イン、アウト、イン。この時しっかりお腹をへこませて、腰への負担をなるべく軽くした状態で行っていきましょう。呼吸は吐いた時に足を出して、吸った時に膝を中に戻す。
る。反対に変えていきます。結構いい運動になりますね。あと少しです。ゆっくりでいいので、しっかり疲れている箇所を意識しながらやっていきましょう。あとしっかりお腹をへこませて、呼吸をしながらやります。
したらこのままチャイルドポーズいきましょう。はい、そしたら今度は片足を前に持ってきて膝を横に倒して、はい、このまま上体の前にこっち倒していきましょう。お尻の横ら辺少しストレッチします。はい、では足スイッチしましょう。今度は反対足の膝を曲げて前に持ってきたら、そのまま上体を前に倒して、曲げてる方の足からお尻にかけてを少しストレッチします。はい、皆さんお疲れ様でした。今日は5つのピラティスだけだったんですけれども、各45秒ずつやったのでレストも入れて全部で10分間の、ピラティスでした。ちょっといつもより長かったんですけれども、だいぶ汗普通にかきました。私はぜひ後ろ姿綺麗に見せたい方、ヒップアップして足長く見せたい方は一緒にやってみてください。いい運動にもなると思います。今日お尻結構効いたな、この動画良かったなと思った方はぜひいいねボタンよろしくお願いします。体のパーツごとに分けたピラティスとダンスレーションの動画を随時私の YouTube のチャンネルの方でアップしていますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。